結局昨日と同じような今日を過ごして今日と同じような明日を過ごすっていうことがとても苦だったんですよね。めちゃめちゃ始末書を書かされたんだけど、でもやっぱあれやってたおかげで日立の中にいる時もスリリングだったし、Ladies and gentlemen, welcome to North Village。はい、ノースビレッジの北里洋平です。今日はねまた一人語りっていうことで、今回から何かしらテーマを決めてダラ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 喋っていくっていうことになったんですけど、今回スタッフのみんなと話して決めたテーマが平凡からの脱却っていう大きいテーマ、大きいのかちっちゃいのか分かんないけど、そういうテーマなんですけど、平凡からの脱却、まあ普通からの脱却なんですけど、まあそもそもね普通じゃ嫌だということが僕にとっては昔から当たり前のこととして思っていたんだけど、それが一般的な共通認識なのかどうかはちょっとわからないんですけど、まあさらっとまず僕がなんで普通とか平凡とかまあ暇とかもそうなんだけど感じた時に死に等しいと思うぐらいそこから抜け出さないとって思ったのかという話からなんですけど、小学校の頃かな、まあ、学生時代にそれなりに自分は数学、国語、理科、社会、体育なんちゃらっていういろんな教科があった時に、そこで結果を出すってそんな難しいことじゃないなって思った時に、なんだかんだ世の中って結構イージーゲームなんじゃないかって思った時期があるんですよね。でただ一個だけこんな無理ゲー、みんなそれぞれのそういったもので結果を出せない人すらなんでこんな無理ゲーを強いられてんだろうと思ったのが、小学校でも毎日6時間ぐらい授業があって、月曜6時間なんとかその授業をクリアして、暇な学校の授業をクリアしたと思ったら次の日また火曜日、水曜日、木曜日、金曜日って、それが来週も再来週もずっと、来年も再来年も続くと思った時にゲロ吐きそうになったんですよね。またやっとこの45分のこの授業をなんとか耐えしのいでも次また違う授業があんだとか、それすらも自分にとってはルーティン的なものがとてもしんどくて、当時小学校だったんで小学校6年間終わっても中学校3年間次また高校3年間って続いていくと思ったら、こんな大変なことみんなクリアできんのかなって想像するだけで死んじゃう人いいんじゃないかなって思ったのを覚えてます。それが社会人になってサラリーマンになって勤めていた時ももちろん仕事にやりがいを感じていたんだけれども、やっぱ結局月曜から金曜日までっていうのが、まあ、毎日何時になったら会社に行かなきゃいけないっていうのが続いていて、今度それがじゃあ引退するまでじゃあ65なのか70なのかそんぐらいまでこれが続くんだと思った時に、これみんな耐えられんのかなっていうのがすごい不思議だったんですよね。何が嫌なんだろうって自分なりにいろいろ考えたら、結局昨日と同じような今日を過ごして今日と同じような明日を過ごすっていうことがとても苦だったんですよね。強いて言うなら土日が楽しみで、土日を楽しみに平日をずっと過ごす、耐えしのいで土日になったらわあよかった2日間休めると思って、でも日曜日の午後ぐらいからはあ明日からまた仕事が始まるとか思う、このルーティーンが生き地獄のように感じたのを覚えています。なんとかなんとかそこから抜け出すことはできないものかっていうのは、まあ昔からいろいろ考えていたんだけれども、そもそもこの地獄をよくも地獄なのかな、みんなにとって、でもそれをよく耐えられるなっていう、週末日曜の午後はうわ明日から仕事だっていうんで憂鬱になってることを考えると、正味楽しめるのって金曜の仕事終わってからまあ日曜の午後になるまで、まあ2日間か2日弱ぐらいのために5日間苦しみ続けるっていう、そのルーティンっていうのはとても辛いことだよなって思ってました。同じことがひたすら繰り返されていく、下手したらそれが65、70まで引退するまでって考えた時、そういったものから抜け出すっていうものと、あと人生的にいわゆる普通だったり平凡っていうものから抜け出すっていうものもある意味共通するところもあると思うんですけど、僕が社会人になってから一発目にやったのが24歳ぐらいの時に
本を出そうと思って、その時は本を出せば何かが変わるんじゃないのかなと思って、本を出すことにどこまでの意味があるかっていうのは出してから考えようと思って、どうやって本を出したかっていうのは、まあ、他でも話してるんで一旦はしょるんですけど、いざ出してみたらやっぱり本を出せば、この挑戦をすれば人生が新しい方向に動き始めるっていうのはなんとなく感覚的に信じてたんですよね。案の定その本を出したら人生がすごいまた動き出して変わってったんですね。僕ほど本で人生を変えられた人間も少ないと思うんですけど、いわゆる文系にとっての一番のものづくりってこれだなってすごい衝撃を受けたんですけど、本って、まあ、自分のやったことなり考えたことなりそういったものを原稿にして、でそれを編集者とやり取りしながら原稿を完成させて、でデザインして紙を決めて、なんだかんだその本っていう形になって、それが本屋に並びます。で次はその作った本、まあ、いわゆる誰も僕のことを知らない、誰にも求められてないその本をじゃあどう売りますか、どうやって売ればいいんだろうっていうのを考えて、あの手この手でいろんなことを自分で本屋行って買い込んでみたりとか、それを路上に並べて売ってみたりとか、今までしなかったようなことをせざるを得なくなって、そうこうしてたら一日たりとも昨日と同じような今日と同じような明日を過ごしてるわけにはいかなくなったんですよね。やりたいことがいっぱいあるおかげで、やらなきゃいけないことがいっぱい増えて、それをやる日々がっていうんで、結果的にどんどん人生がこう動き始めたというか変わり始めたんだけれども、僕の場合はその本を出版社を自分で作れば出版っていうのを一生やっていけるなと思って、勤めていた会社を辞めて独立しました。みんなが本をじゃあ出せばいいんだと思うかといったら、いやそれは本当に心から出したいと思う人が出せばいいと思うんだけど、結果的に僕は本を出すっていうところからまた一つ人生が動き始めたんだけど、でも必ずしもその全員が本を出さなきゃっていうふうにも思ってなくて、普通からの脱却って別に人によっては本を出すことで何か始まる場合もあれば、会社を辞めて独立するっていうことで何か動き始める人もいれば、今いる会社でめちゃめちゃ高い目標を持って結果をバリバリに出すことで始まる人たちもいると思うんですよね。で別にその手段は何でもいいと思うんだけども、なんだかんだ気づいたのはこれできたらすごくねっていうような、ちょっと背伸びするような目標を立てて圧倒的な結果を出していくことを自分に課していくと、おのずと人生ってすごい変わり始めんだなと思ったんですよね。実は今は特徴をちょっとシンプルにするために自分の人生は本を出すところから少し動き始めたって言ったんだけど、でも実際はそれだけじゃなくて、自分がサラリーマン時代に日立製作所っていうところに新卒で勤めて、何年ぐらい働いてたんだろう、5年ぐらい働いてたのかな。初めのうちはやっぱ覚えなきゃいけないこといっぱいで、なんだかんだ刺激的で楽しかったんだけど、だんだん慣れてくるとつまんなくなってきて、でもやっぱその中で余計なことっていうのは求められていない、別にそれをやらなくても誰にも文句言われる筋合いのない、でも自分がやりたいことみたいのを目指した瞬間何か動き始めるんですよね。だから日立で働いてる時にこの時期充実したなとかって思ったのは、例えばスタートで研修期間があって、僕のいた事業部は初め発表来て量販店で日立のテレビとかパソコンとかを毎日量販店に通って売らなきゃいけないって、売り子をやる時期が研修期間とかであったんですけど、それもスタートはただうわ毎日量販店に立ってなんか物売らなきゃいけないんだしんどいなとか思ってたんですけど、でもその時ちょうど、まあ、今の奥さんなんですけど付き合ってる彼女とのデートが土日しかできなくて、相手も働いてたんで、その土日のデートの時間をなんとかキープしたいと思って、量販店でやっぱりお客さんが一番混むのは土日だから、土日は出勤しなきゃいけないって言われて会社と交渉したんですよね。なんとか僕だけ特例で土日休ませてくださいと、その代わり月曜から金曜までで僕は他の人たちにも全然売り上げを叩きますと、同じ同期のその8匹で量販店に立つメンバーの中で1回でも売り上げに誰かに僕が負けることがあったら土日ちゃんと出ますと、負けないで1位を取ってる間は僕を土日休みにしてもらえませんかって頼んで、当時僕はパソコンを売らなきゃいけなかった、日立のねプリウスっていうねパソコンを売らなきゃいけなかったんですけど、でも土日のデートのためにどうやったら他の人よりもパソコンを売れるかっていうのをめちゃめちゃ考えて、1分1秒無駄にしたくない、ちょっとでも休憩する時間があったら1台でも多く売って1位を確定にしたいっていう風に思い始めてからめちゃめちゃ楽しくなったんですよ。普通だったらそういうわがままな土日は仕事したくありません研修期間でもとか言って言ってるのはすごい
嫌がられる、嫌われちゃうんですけど、俺めちゃめちゃ売ったんですよ。まあそれをどう売ったかっていうのは、まあ、また今度にして、でも結果僕日本で一番、全ての量販店の中で日立のプリウスを一番売った売り子になったんですよね。別にパソコンの知識もほぼゼロだったし、でもまあ要は1位っていうのは他の人ができてないことだから、それを絶対自分でやるんだっていうふうに課してから、やっぱ日々量販店に行かなきゃいけないのが楽しくなっていって、それ以降もその後日立の財務で働くことになって、やっぱ普通に言われた仕事を任された仕事をやるだけでは全然つまんなくて、いろんな企画書を作って、会社のまあいわゆるそこの事業部のトップは事業部長なんだけど、なかなか平社員が、新人が事業部長に会う機会ってないんですよ、日立みたいな大きい組織だと。でも直接その事業部長を口説くために企画書を書いて、で自分の上司とかに内緒でこっそり事業部長の部屋のところに行って、そうすると入り口のところに秘書の人たちがいて、そこにすいませんアポを取りたいんですけどっていうと、おそらく自分のところの部長に頼まれてそのアポを取りに来たんだなと思われて、なんかやってみたら取れたんですよね。事業部長のところで新人の自分が若手中心にこういう企画をやって、こういうのをやりたいみたいな提案をしていったんですよ。そしたらケチョンケチョンにされたんですけど、日立ってすごいいい会社でケチョンケチョンにしてくれるんですよ。ただダメだなめんなっていう話ではなくて、何がダメなのかっていうのを明確にしてくれて、初めの頃言われたのが今でも覚えてるんですけど、君がやりたいことっていうのは思いつきでしかないと、要は自分の企画を日本語を使わず数字だけで説明してみろって言われて、当時の自分にとって意味が分かんなくて、どういうことですかっていう話をしたら、数字だけで説明できないものはアイデアではなく思いつきだと、日立はアイデアにはお金を出すけど思いつきには1円も出さないって言われて追い返されたんですよね。そっからなんかすげえケチョンケチョンにされたなっていう敗北感だけあって、でもやっぱなんとか自分が企画を通せるようにならないと、一生自分は任された仕事しかこの会社でできないんだってなったら、そこでの会社生活は地獄に等しいなと思って、そこからも何度も何度も企画書の数だけ始末書も書いたんですけど、何度も何度もトライしたんですよね。そしたらだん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 指摘されたところを直してまた行って、また来たかお前みたいな感じで、途中からそれがバレて自分のところの部長にも二度とそういった勝手なことをするなって怒られたんだけど、その翌日またアポを取りに行ってとか、そういうふうにしていったら、自分たちの企画する企画室みたいなのもらったり、予算つけてもらったりとか、その内容も日立が全然やる必要のないようなクラブでイベントをやりたいとか、そういったイベントを自分たちでやった時は、当時 VGA が流行ってて、創業の地に研修で行った時にたまたまその家みたいな写真撮った日立の小平波平っていう創業者の人がいて、その人の写真を使って VGA で小平波平とか言って、サザエさんの波平じゃないみたいなことを流して、めちゃめちゃ始末書を書かされたんだけど、でもやっぱあれやってたおかげで日立の中にいる時もスリリングだったし、暇だな平凡だなとは思わなかったですね。その後ね、なんだかんだきっかけあって店とか本とかをサラリーマン中にやることになったんだけど、でもやっぱ求められてないような挑戦をスタートした瞬間に、なんか日常が変わるというか、全てが変わってくる。でそれを叶えるためにどうすればいいんだろうって頭を使うようになって、でも結局自分のやりたい企画なんて、そもそも誰かトップの人、この人さえ口説ければそれは実現できるんだと思うとすごいワクワクしてて、日々暇だった日常にワクワクが加わって、ワクワクが加わると、じゃあそれが一歩でも進むためにこれしたいあれしたいってなるから、暇じゃなくなるんですよね。それが結構僕の中ではでかかったんですよ。なので別にみんながみんな独立する必要もないと思うし、みんながみんな金持ちになろうとする必要もないと思うし、みんながみんな本を出す必要もないと思うし、今いる会社とかでもそこで何かをやるんだったら、その人がいるおかげでこれがその会社に生み出されたみたいな、そういったものに挑戦すると、そもそも今もし暇だなと思ってる人とかがいたら、暇なのは別にその会社のせいでもなくて、自分が何も挑戦してないからだっていうことに多分気づくと思うんですよ。出版社の社長を口説ければ本は出せるんだと思ったから。悪あがき北里洋平、全国書店とアマゾンにて発売中、全米でも翻訳版発売中。第一章、キングとの出会い。夢の舞台でゴングの音が鳴り響く、ずっと昔、誤解を恐れずに言おう、俺は裕福かつ幸せな家庭で育った、わがまま坊ちゃんだった。優しい両親だったが、時に厳しく、何でも買い与えてくれるような緩さはなかった。ただ本当に必要なものは買ってもらえていたし、その必要なものに漫画が入る程度には
甘やかされていた。小学校低学年時代、学校から勧められるようないわゆる本を読むのが苦手だった俺。愛読書はコロコロコミック。文字を読む機会はほとんど漫画オンリーの割に、国語を含め学校の成績は優秀だった。再び誤解を恐れずに言うのなら、天才だった。少なくとも自分ではそう思っていた。そう思うようになったきっかけは、母親から言われたこんな言葉だった。あなたを産んだ時にお父さんとお母さんはあなたに十二分な才能を授けたわ。もしあなたが今後の人生で何かができない、誰かに勝てないということがあれば、それは才能のせいではなく、あなたの努力不足ということよ。いつも俺に優しかった母親、自分の年齢を永遠の二十歳という以外嘘をつく姿を見たことがなかった。彼女が子供たちの前で他人の噂や悪口を言ったり、大人のダークな部分を見せたりすることもなかった。そんな母親がさらっと言ったこの言葉を、小学生のピュアな俺は言葉通りに、特に才能の部分をピックアップして鵜呑みにしていたのだ。それは随分と大人になった今でもだ。今でも自分を天才だと思っているし、それを疑ったことがない。さらに、そんな自分に育ててくれた父ちゃん母ちゃんありがとうといつも思っている。人にこの話をすると大抵はバカだなと笑われる。時には本気で俺の頭を心配してくれる優しいやつもいる。そんな時、俺は真顔で言う。俺は自分のことを天才だと思うことにかけて天才なんだよ。大概のやつは二の句を告げなくなる。納得してくれているのか、こいつに何を言っても無駄と思われているのかは知らないが、どうでもいい。自分なんかと謙遜ばかりしている奴らにはわからないだろう。自分を天才と思い込めるからこそ、どんな夢でも不可能ではないと挑戦できるのだ。そんな根拠のない自信にあふれた天才子俺にも、いや、天才だからこそ抱えている悩みがあった。愛読書のコロコロコミックや、テレビで夢中になった戦隊もの、その中で活躍する数々のヒーローたち、強くてまっすぐでどんな困難にも立ち向かう、そんなヒーローたちに憧れていた俺の悩みはシンプルだった。じゃあ俺は何者なんだ。真剣にそう考えていた。小学校で鼻を垂らしながらクタクタになるほど遊んで、帰ったら漫画やテレビに没頭する。母親が用意してくれるうまいご飯をおかわりし、食後には父親や姉を交えた平和なトークにちゃちゃを入れ、部屋に戻って宿題を広げるだけで満足し、そのまま最高の気分で熟睡する。これじゃ普通の子供だ。天才なのに何者にも慣れてないじゃないか。しかし、いくら悩んでも答えは出ない。憧れのヒーローになりたいという妄想がいくら膨らんでも、そのために何をしていいのかは分からなかった。所詮小学生の現実なんてこんなものか。何も考えずにはしゃいでいるクラスメートを見つめるたびに、あいつらは悩みがなくて羨ましいぜと思っていた。そしていつの間にかクラスメートに混じって誰よりはしゃいでいる自分がいた。そうこうしているうちに、小学校低学年の日々はあっという間に過ぎていった。10歳、小学4年生、俺は同じ悩みを抱えたまま変わらず遊びまくっていた。成長したことといえば、愛読書がコロコロコミックから少年ジャンプに変わったことぐらいだった。そんなある日、あの瞬間、俺の人生は大きく変わることになる。悪あがき、北里洋平。全国書店とアマゾンにて発売中。全米でも翻訳版発売中。Thanks so much for coming. Please go home safely. Don't forget to always walk on the wild side.